はい、どうも、東田いるです。今回はですね、日本では検定版として、もらえるスペシャル忍者手裏剣を、スペシャル忍手裏剣、ごめんなさい。スペシャル忍手裏剣が、韓国には、なんと、一般販売で発売したので、それをレビューします。ご覧ください。手裏剣の部分にラメが入ります。ちゃんと日本語にありますね。じゃあ、どんな音声か、すぐに試してみましょう。はい、以上です。